今回台湾でのその娘のお土産何にしようかなっていうふうに今思ってるんですけど。左に目線お願いします。嗨，我跟你再挥手。珍珠奶茶，台湾水果，等下呢让这个阿鲁玛桑呢可以自由的吃个够。大家好，我是三分亲妈。哦，すごいね。很高兴见到大家，今天请多多关照。なんで？パパ？可愛い。パパだよね。そうだよね。何言ってんだよ。俺ただの通りすがりのおじさんだよ。なんでしょうね。僕だけじゃなくて、やはりカメラマンもその他スタッフもやはり場のね空気が和むというか、その彼女を見る目線っていうのは、目というのは優しいものになりますよね。对，那真的是会不自觉的眼神就会变得很温柔，而且不只是我现场的，包括摄影师或其他工作人员，整个现场拍摄现场的气氛都会变得非常的温馨温和。所以听说哈鲁玛桑，你的手机桌面也是来选小妹妹跟你的合照吗？そう変わらず。没错，现在还是。今回台湾でのその娘のお土産何にしようかなっていうふうに今思ってるんですけど。何がいいかな。所以我现在正在烦恼，这次来台湾要买什么礼物回去给我女儿，这样子，不知道大家有没有推荐什么？推荐什么？お父さんいるでしょきっとこの。有父亲吗？现场应该有一些爸爸。有爸爸吗？从以上刚刚那些春马的画面呢，跟他的言谈之间，我就可以断言，他一定会是一个很好的爸爸呢。哦，你不能否认吧？あ、本当ですか。ありがとうございます。真的優しいね。そう優しいね。優しいかっこいいパパ。ね、頼りがいのある父親になれるように頑張りたいなっていうふうにも思いますし、なんかこう休日に一緒にいつまでも思い出として残っていけるようないいなんかこうレジャーだったりとかを思いっきり楽しめるようなそんな父親になりたいですね。对，然后我会想要成为一个非常有肩膀、非常可靠的爸爸，然后也觉得希望以后可以成为，就是在假日的时候可以陪小朋友、陪自己的小孩出去玩，就是花一整天时间好好陪他的爸爸。哦，所以我们这个哈鲁玛パパ頑張ってください。